湧き水は昔から延命長寿の霊験新たかな水として知られ、若返りの霊薬になると言われています。後ほど西国33カ所第1番の札所西南都寺にお参りしていただきますが、不堕落や奇襲津波は幾間の那智のお山に響く滝つせ。不堕落とは極楽浄土のことですが、この歌は那智の滝のあの美しい音、その音を聞いていると極楽浄土に打つ波の音を聞いているようだという意味で、西南都市の隣には熊野那智大社があります。イザナギの狼を主神として祭り、12社からなる朱塗りの社殿は珍しい熊野造りで、前方にはまもなく那智の滝が見えてまいります。高さ133メートル、幅は落ち口の部分で13メートル、移動新車のご神体となっています。滝に台に出ると滝は一層近づき、日本一の不発の迫力を実感することができます。まもなく二木前到着です。はい、では出発。本当だ。これも階段か。よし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 。はい、お手持ちのカメラ無料に置きます。